ライン出して打った球は当然低くなって距離が出てるっていうのが分かるじゃん。これユリオが検証すべきことっていうのは、何番までライン出しの方が飛ぶのかっていう検証が必要なんだよね。はい、今回はですね、ユリのライブレッスンということで、まあ今こうまだこうテスト合格に向けてさまざま問題もあるじゃない。はい、あります。ね、この間あの本木に来てもうあのクラブのことで病んでた。まあでも今ね、今もうとりあえずこう気持ちがすっきりした状態でここにはいるんですが、とりあえず技術的にもですね、まあ、問題っていうかあのユリの場合知らないみたいな問題もあるんだよね。よくたくさんあります。はい。なんだっけ、私の知らない問題言ってよ。知らない問題。さっきの。さっきのですか、うん。ボールが乗るとかですか。あ、そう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 。まあここに来る前に、インドアの練習場でライン出しちょっと球を抑えたような打ち方に関して、まあ、こういうふうに打った方がいいよっていうような話をしてたら、まあ、僕が押すように運ぶように打つんだよ、アプローチと同じだよっていうふうに言ったら、うん、分かりませんって言うんだよね。はい、ね、だからちょっともう一回、じゃ何が分からないのかを、いや、なんていうんですか、ゴルフ用語ってすごいざっとしてる感じがして、うん、なんか運動音痴だからその感覚論で言われると、うん、どういう感じってなっちゃうんですよね。そういう風に思ってる人もいるかもしれないから。なるほどなるほど、そうだね。アマチュアの方とかも同じ悩みを持ってる人が、だから乗るとか運ぶとかっていうのは、まあ、この手のひらがクラブフェースだとすると、まあ、例えばターゲット方向にこうね、この手のスピードとボールのスピードが一致してる、この感じは乗ったり運んでるっていう感覚だって言ってるわけ。なるほどなるほど。じゃあ例えば乗ってない状態ってどういう感じって言ったら、このフェース面が少しね、手のひらを開いてるとするじゃない。そうすると腕がこう振った手のひらのスピードに対してボールはくぐってるでしょ。これは抜けたとか、まあ、くぐらせたっていうふうに言うわけだよね。だ当然運んでるとか乗せてるっていうのは、この手のひら、フェース面の代わりである手のひらとこうボールのスピードが一致してるとか、押せてるとか、同じ方向に飛んでるとか、こういうのを乗ってるとか運んでるっていうふうに言ってるわけだよね。でもアプローチの時そういう感覚あるでしょ。確かに。いいでしょ。ドライバーは、ドライバーもそのドローボールヒッターなんか特に乗せてる感覚がある人は多いよね。はい、だと私もいい時はドライバーコントロール効いてる時っていい感触がするじゃん。長いかもしれないですね。そうだよね。当たってるインパクトが、そうそうそう、はい、インパクトが長く感じたり、そのあいい当たりだなって感じるじゃない。それがまさに押せてるとか運んでるっていう感覚で、だからあおにしね、ゆりちゃん運んでいい感じだねって言われても私はキョトンとしてるわけでしょ。はい。それをみんな乗ってるとか運んでるっていうふうに表現してるわけだよね。いい、力がちゃんとボールに伝わった状態で、それらっていうのはさ、こう音とか飛び方とかで分かるわけじゃない。でもそこから始まったんだよね、あの何を言ってるか分からないっていうのがね。はい、そうそうそう。だから一応これはあのユリだけじゃなくて、これをこう見ていただいている皆さんも運ぶとかいわゆる乗るとかっていう表現がよくわかんないっていう方は、まあ、今のような感じが乗るとか運ぶとかの表現の今こう意味するところだというふうに理解していただければいいですかね。で、じゃあ実際ライン出しを打った時にラウンド中にね、あったこと、あのライン出しを打つと球が飛ぶわけですよ。で、まあ、グリーンオーバーとかしてたわけです。で、僕はライン出しの方が距離が出るっていうふうに言ったら、え、そうなんですかみたいな、こういう会話になったわけだよね。知らない人も多いかもしれないね。同じ悩みを。そうだよね。じゃあちょっと実験してみようよ。まずじゃあフルショットを3発打ってごらん、はい、フィニッシュまで入るショット。138。当たってないね。当たってないです。141。140。ちょっとこのライは特にちょっとライ薄いんですよね。じゃあちょっと試しに先にこうライン出し打つ前にティーアップしてこう自分のいい当たり打ってごらん。まあ、ティーアップすると当然フェースの下の方に当たりにくくなるんで距離は出ます。ティーアップ、なので今ちょっとこれから、ティーアップしたショットを3球よくプロがトーナメント会場でこう砂でね鳴らしたような、芝からの練習場だとティーアップして練習するでしょ。まあそれと同じ、今の距離よりは多分ちょっと出ると思います。
はい、どうぞ。140キャリー。あれ、意外と同じ。141。飛ばない日、今日。142。揃ってるね。アベレージ141っていうことです。じゃあここから、ライン出し。じゃあライン出しってどうやって打つのっていうと、じゃあゆりちょっと私なりのこうライン出しのイメージっていうのを説明してよ。短く持って振り幅を抑える。あ、そう。そうだよね。振り幅を抑えて、まさにさっき言ったようにクラブフェース向きが、手のひらと同じような感じ。フェース面は返さないようなイメージで、ボールの出球とこうクラブヘッドの出す方向っていうのを同じような方向に出していく感じ。まあそういう感じだよね。はい。まあさんそういう感じでしょ。はい。はい。軽く打つというよりはあのフルショットと同じような出力の感じで打つってことだね。上から打ちつつ、まあ少しドロっぽくというかね、運ぶような感じだったらいいなって感じだね。はい。はい。140。143。143という感じ。はい。すごくいい検証データだと思います。で、今あの3球打ったんだけど、最初の3球ちょっと薄いライ、薄い芝がある状況から打った時、138、141、140。ね、平均はまあ140弱。まあ、大体140ぐらいですよね。で、次、この打点とかも特徴的でしょ。ダフらないように気をつけてるから、中心よりも少し下に当たってますと。で、次、キーアップしたもの。もちろん、ほら、さっきの当たったポジションよりは、少し上の方に当たるようになりました。芯、重心ね、芯の近くに当たるようになりました。その結果、ボールは若干上がりました。でも、1ヤード飛びました。よく言えばだよ。1ヤードしかティーアップしたものと芝の上から打ったのが変わってないっていうことだから、うん、結構こう精度高い当て方だっていうのは言えるでしょ。でもそのティーアップしたものよりも芝の上からティーアップしてないライン出しのは140、143、143で、何が変わったかっていうと、一番変わったのはアタックアングルだよね。少しクラブは上から入れましたと。だから球が前に強く出てますと。当然落ちてくるランディングアングルも、少しだけね、少しだけ高さが変わります。で、今ちょっとランディングアングルのデータ見てみようかな。ライン出しは平均 41.4 です。そしてティーアップしたもの 46.1 です。そして芝から打ったもの、はい、43.7 です。ということで、芝から打つと芝から打ったものよりティーアップしたものの方が当然高い球だし、ライン出しで打った球は当然低くなって距離が出てるっていうのがわかるじゃん。でもユリはライン出しを今まで、うん、あの距離を落とすために打ってるんだよね。はい。ということは何が起こるか。何起こる。オーバーします。そう、オーバーします。ということをずっと続けてたわけだよね。でも練習場でライン出しの時にもうやたらこうやって肘抜いて打ってるから、なんかライン出しなのにそんなにカットに打つ。ね、わざとらしくやってるから、それはちょっとやりすぎなんじゃないのって話をしたら、左に行くから左行かないように肘抜いて、左に行くっていうのもあるし、多分オーバーするってどっかで分かってるからこう抜いてたのかもしれないですね。あ、そうだよね。無意識に。あ、そうだよね。そうだから、もちろんその距離を、中間距離を狙うためのこうコントロールショット、ライン出しみたいなのって当然あるわけですよ。ただ、ライン出しをフルショットと同じような力感でポンとこう力強く打つと、通常のフルショット、フィニッシュまで入るようなショットよりは入射角が鋭角になって結果的には飛ぶということが生まれます。で、当然パワーによって違うし、球の高さによっても違うんだけど、これユリオが検証すべきことっていうのは、あの何番までライン出しの方が飛ぶのかっていう検証が必要なんだよね。もしかしたら男子プロだと、まあ、5番ヤンの方だってバンってこうぶつけた方が飛ぶって人いっぱいいるわけ。私は何番までがライン出しの方が飛ぶのかっていうような検証をやっていく必要性があるでしょうね。とりあえずテストに向かって必要なことってこういうことじゃない。ね、自分で今までこう知らなかったことを知るとかさ、はい、
ね、今まで10歩のバーディーパットだったのが5歩のバーディーパットになるっていうだけで十分よくて、それをこう詰めていくことっていうのがテスト合格に僕はつながると思ってます、ね、何何何その乙女みたいになってる思います一緒です、はい、一緒です。なんかあの喋ってください。あ、ライが悪い時にライン出しみたいな打ち方すると、うん、いいのかなって皆さんも自分もだけど。いやそうだよね。だから、まあ、ライがこういう悪い時にライン出しって有効な手段になるじゃない。だから要は上から特にボールにきっちり落とせるようなレベルのプロはね、うん、でユリは多分コースの中でこういうライが悪い時に上からポンって打つとオーバーしてるんだよねきっと、うん、それかもしくはそれをカットに打ってうまくごまかしてるかどっちかだよね。まあ、まずねテストに向かって、ファンの皆様にも応援してほしいというふうに思ってますので、ぜひ、3月からのプロテストも温かい目で見守っていただければと思います。今回はありがとうございました。今回もご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくお願いします。インスタグラム、ツイッターでも YouTube にない動画を発信しています。ぜひフォローよろしくお願いします。コロナに負けるな。